こんにちは、水野智子です。水野智子のギャザリング講座を始めます。今日のギャザリングはアザレアデズリーを使ったギャザリングを作ります。用意するものはウエル鉢、鉢ですね、陶器鉢です。ウエル鉢、手洗い用のお水、長めの水苔です。A が3つ、3A の水苔を使います。そして、ハサミです。園芸用のハサミ。植え込むときに使うヤシガラチップ、ベラボンです。そして、人工的に作られた水苔、アート水苔です。これをご用意します。まず器に土ではなくベラボンというヤシガラチップを入れます。満タンまで入れます。土は使わないのでベラボンのみです。ベラボンのみを押さないでふんわり入れます。そしたら虫とか肥料がちょっと心配なので、マガンプ K です。マガンプ K を入れます。虫よけに最初からオルトラン流剤を入れておきます。はい、これで OK です。縁ギリギリまで入れます。次、植物の説明です。八重咲きの大輪アザレアデズリー。カサカサのお花がかわいい花かんざし、斑入りのヘリクリサムペティオラレバリエガータです。ヘデラ雪ホタルです。覆輪のかわいいヘデラです。そしてシルバーリーフが綺麗なオレアリアシルバーナイトです。ちょっと味付けにワイヤープランツの葉っぱのちっちゃいタイプ、ハートですね、ワイヤープランツハートを使います。植物はこれだけ用意します。しましたら植物の下処理に行きます。ポットを外します。お尻の方を押してポットを引っこ抜きます。根っこが回ってますね。これを園芸用のハサミでカットしていきます。そしたら根っこの部分がこの俵型になるぐらい残しておきます。もう一つも俵型になるぐらい。今1ポットで2つ取れました。そうしましたら次に花かんざしです。カサカサのお花が可愛く開花期間がものすごく長いです。これも下の方押し押して取ります。分けます。2つですね。2つに分かれました。根っこの部分はこのくらい残しときます。置いておきます。で次にヘリクリサムペティオラレバリエガータ、斑入りのヘリクリサムです。ポットを取ります。下からだいたい4センチぐらいのところの葉っぱも取ってしまいます。透かしておきます。これで OK です。で次にオレアリアシルバーナイト、これは一つのポットの中に3芽入ってますので、3つに分けます。ちょっとボロボロする場合はお水につけて湿らせて固めておきます。で次、雪ホタルです。ヘデラですね。ヘデラ、雪ホタル。ポットから外します。これは根っこが崩れやすいので、一つずつハサミで切ることなく一つずつ手でほぐしていきます。一本ずつに分けていきます。
そしたら次に組み立てていきます。普通の寄せ植えはこのまま土に植え込むんですが、ギャザリングは花束を作ってから植え込みます。まず芯になるものを持ちます。そしたらヘリクリ花かんざしですね。花かんざしをブーケのように間へ入れてなじませていきます。お花とお花をなじませていきます。その時大事なのが根っこの高さを必ず一緒にすることです。はい、そしたらちょっと水苔を隙間に入れていきます、ね、首の部分ではなく土の肩の部分に水苔を足します。下までいらないです。上の方です。そしたらここにオレアリアシルバーナイトを1本横にくっつけるのではなく中の方に入れ足していきます。でさっき2ポットに分かれたのでアザレアももう一つ足します。お花とお花を組み込ませながら作っているので振ってもばらつきません。これを横だけに押していくと振った時とかパカッとなってあたけるんですけれども、組み込ませながら入れてるので振ってもバラバラになりません。そしたらこれを一つのブロックにします。これはギャザリングの認定を受けているお店屋さんで売られています。手に入ります。これを巻きます。手で切れます。これが一つのユニット。これを鉢に穴開けて植えるのではなく満タンに入れたベラボンのところに押し入れます。真上ではなく45度に植えるとふんわり見えますね。これを今日は3ブロックで作っていきます。はい。器にバランスを見て押し入れます。鉢の3個目押し入れます。バランスを見て押し入れます。体重をかけて押し入れます。雪ホタル、余った雪ホタルを絡めていきますね。はい、そしたら水苔を巻きます。はい、巻いたらあと水苔で固定します。たらブロックができました。ワンユニットできました。1、2、3、アザレアの間と間、1、2、3の間に3ブロック作って入れていきます。間ですね、間、ブロックとブロックの間に向きを見ながら押し入れます。向きを見ながら押し入れます。入れる。そしたら隣のアザレアとアザレアのブロックの間に葉っぱを巻き込んで一体感持たせます。はい、でそしたらもう1ブロック3個目のまだ入ってない部分、アザレアのユニットが1、2、3、ヘリクリサムのユニットが1、2、3、3個目をここに入れます。押し入れます。向きを見ながら押し入れます。でユニットが全部アザレアが取れちゃって、優しく扱いましょう。アザレアポコンといくので
カレー屋が全部入りました。そしたら指を突っ込んでみるとわかるんですけど、鉢の中に空洞があります。この空洞に水苔を入れていきます。水苔はお水を絞らず手に取ったら少し丸けて入れていきます。絞らず丸くして入れていきます。真ん中のところにも空洞があるはずなので、そこにも脇から手を入れて真ん中にも水苔を入れます。360度どこから見ても綺麗です。出来上がりからふわふわで美しいギャザリングの寄せ植えができました。いかがでしょうか。お水を張ったバケツに器ごと沈めます。お水をここまで沈めます。そうすると中にブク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 とお水が入っていって空気が抜けますので、そのブクブクがなくなったらバケツからお水をあげてお水を切って飾ります。時々お水に液体肥料を薄めます。薄めるとお花も元気になります。今日使ったお花はアザレア、デズリー、そしてカサカサの白いお花、花かんざし、斑入りのシルバーリーフ、ヘリクリサム、ペティオラレ、バリエガータ、覆輪の斑入りのヘデラ、雪ホタル、シルバーのちょっとこう伸びてきた感じが可愛いオレアリア、シルバーナイトです。そして最後にワイヤープランツ、ちっちゃいですけどハートの形してます。お花、葉っぱ一つずつがハートの形してるワイヤープランツ、ハートを使いました。春まで楽しみ。